はい、こちら金木犀ですが、剪定したところから芽が生えてきてくれました。こちらブラックベリーですが、実が落ちてしまいましたね。あとはだんだん黒くなってきてる感じです。ラズベリーは剪定した結果、緑色の葉が生えてきてくれてます。ピエールドロンサールは帰り咲きの花が一輪咲いてます。はい、そして問題なのがこれですね、桃ですね。袋掛けというかストッキング掛けかなをしたんですが、何に食べられたか分かりませんでした。なのでまあとりあえず鳥対策ということで、鳥よけ用のネットをかけました。猫だったら困っちゃうな、下から入られちゃう。まあこんな感じです。